また買ってしまったよ。はい、どうも皆さんこんばんは、カズマックスです。今日のサブチャンネルはですね、こちら、またね、アマゾンから荷物が届きましたよ。また買ってしまいましたよ、本当ね。均等製品。大好きなんですよ、均等製品がね、もう本当に来てて。はい。これ、アマゾンで見つけたやつ。公式サイトには載ってなかったんだけど、なんかアマゾンの関連商品出てきたんだよね。新しい商品なのか、それとも前のやつで、映ってたのかわかんないけども。はい。コースターを買いました。はい。まあ、前回とか、まあ、なんか、ちょっと前に、いくつかね、コースター買ったよっていう動画出しましたけども、こいつ。ん？あ、結構でかいね。おう。思ったよりでかかった。こちら。なんかシール貼ってあるな。アンチスリップ、滑りにくいってシールが貼ってある。そう。これね、ノンスリップソーサーなんですよ。はい。じゃじゃーん。ちょっとカーブしてるやつ。かわいいよね。裏に均等って文字が書いてありますね。いつものやつ。刻印されてます。これちょっと待って、シールがね。これシールもね、ちゃんと均等製品剥がれやすくなってるからね。安いやつとかだとさ、てか他のメーカーさんのやつだと、木製のやつにさ、シールが変にベターっと貼り付いちゃってさ、すごくかっこ悪くなっちゃったりだとか、シール剥がしが必要だとか、結構あるんだけど、これね、綺麗に剥がれます、全部ね。はい。こんな感じ。いいね。いいね、いいね。多分これね、またガラスのカップとか合うと思うんだよね。ほらほら、これとかさ。あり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 。首つまりだし。あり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 。いいね。いいね、いいね。やっぱおしゃれなね、こう、なんだろう。カトラリーとか、まあ、ね、こういう、グッズがあると。テンション上がるね。やっぱ毎日使うもんだからさ、こういうの欲しくなんですよ。はい、今までに買ったやつ。こんな感じ、木製のやつだとね。はい。こいつが、普通に滑るやつ、ツルツルのやつで、これが同じくノンスリップのやつ。そう、これね、ほんとノンスリップ滑らないんですよ、すごいのこれね。で、これがまあソーサーだけじゃなくてね、要は僕が今玄関で使ってるこれ、なんだかわかりますか？鍵なんですけど、鍵置きとか小物置きに使えるんだよね。他にもなんだろう、まあお父さんとかだったらおつまみ置く、まあ、ナッツをちょっとパラパラっとね、こう可愛い子置いたりだとか、ちょっとこういうのも本当にちょっとしたもんで、テンションで上がるからさ、いいんじゃないと思います。これ100均なんだけど、いいね。またね、実はメインチャンネルでもまあ紹介する、これと似たような、まあ、とある均等製品、ちょっとしたもん、本当にちょっとしたもんですよ、まあ、あるんですけども。均等製品ほんと買いすぎだね。最近ね。今年入ってからっていうか、もうコーヒー始めたりね、してからね。いくつ買ってんだろう。でもそのうちなんか、均等製品、こんだけ買いました、みたいな、今まで買ったやつ全部出します、みたいなね、動画も出してもいいかもしれないですね。この間のドリッパー動画みたいにさ。まあ、個体差も多分あるとは思うんだよ。あるとは思うんだけど、色的には、ちょっとダークな感じ。暗めな感じですね。うん。落ち着いてる。この明るい、ベージュっぽい感じもいいし、こっちもいいしね。ありだね、ありだね。これにもね、やばいよ、おつまみとかさ、乗せてもいいし。なんか、あえて言うなら、ちょっとスルメとかでもね、こう、パッと、ちょろっと置いとけばさ、ええやん。こう飲み会とかに、こう、ちょんと置いてあったら、かわいいよね。あとは、均等製品ね、他に欲しいもんで言うと、あれとかもあるんだよね、要は、これみたいな感じなんだけど、これのまな板タイプみたいなやつ。いや、こうちょっとした飲み会とかだとさ、出てくんじゃん、こうおしゃれのうちとか行くと、パンを、バゲットをちょっと、トントントンと切って、こう、まな板みたいな、もうフラットな、すごいフラットな板とかに、こう、置いてくれる、サーブしてくれる、ああいう板とかもちょっと欲しいんだよね。だけど、まあ、実際、うちでやったところでね、そんな、今のところ飲み会とかしないし、こんなところでできないしね。まあ呼ぶ人もいないし。そういう、まあ、おしゃれなこう空間とか、そういう、あった空間が今のところ、うちにはないから、まあ、いずれ欲しいなと思ってますけどもね。ほんと、均等製品ね、いいわ、マジで。ほんと、そのうち作るわ。こんだけ、全部ありますよっていうやつを。
まあぜひね、皆さんももしよかったらコメント欄とかで、こういうの持ってますよとかね、こういうのいいですよとか、まあもし僕が持ってそうなのと、持ってそうなのとかあったら、あ、持ってす、ん？持ってそうじゃないの？とかあったら、ぜひ教えてください。とはいっても、まあ結構均等のね、公式サイトチェックしてんだけどね。ちょっとこの間、もうメインの動画でさ、均等製品を、僕と一緒に見てみようみたいな動画も作ろうかなって一瞬思ったんだよね。パソコンの画面キャプチャーしてさ瀬戸さんとかやってんじゃん、あの何買おうかなみたいな動画、あれも作ろうとしたくらいもう本当に均等製品が大好きです。はい、というわけで、今日はノンスリップ操作新しいのを買ったという話でございました。これも確か、数百円でしたね。一応下にリンクも貼っておきます。ぜひぜひ気になった方は、はい、というわけでまた次回お会いしましょう。じゃあね。